こんばんは。こんばんは。レイメン。レイミン。はい、モンゴル語の勉強やっていきたいと思います。今日は、会話の21やっていきたいと思います。はい、20回はもう勉強してますよね。結構会話できるようになりましたか？ね。ね、モンゴル語で喋るようになりました。だいぶね、最初の頃に比べればなんかこう、結構読めるようになりましたね。感覚が読めるようになったかな。あと単語をね、頑張ってこう覚えて一個一個、こうちょっとずつここにこう刻み込んでいくというか。そうだね。はい。はい、じゃあ21ですね。アッパー最初に読みますか。はい、ハリルザンヤリア、ホリンネク。た벌써 지 말가시 우그르 구이후 버릇 팀 구인게지 버터즈벤 살아 말가시 우그르 구이 헤리쿠이 바하 버러 어른게슨 버릇 팀우 대구에 게때 다스갈 히もう意味わかりましたかね。ね、これはね、サラボスと話してるんですね。だけどどんな話だと思いますかね。ね、サラボスに何と聞きましたか？今日走るのって。なんてそれ日本語で言ってる？明日走る。モンゴル語で。말가시. 구이후. 말가시 옥쇼. 말가시 우그르 구이후. そしたらボート何と答えたんですか？グイーンね。グイーン。グイーンゲージ。ボートジェン。グイーンゲージボートジェン。走ると思ってますよ。グイーンゲージボートジェン。グイスンじゃん。グイフベーもじゃん。グイーンね、狙いの。ね。で、だけどなんで走らなくなったんですか？明日雨降るよって。そしたらそれは말가시 보러 어른 게슨 보러 어른 게슨だよね。会話は結構できるようになりました。自然になんかそういう意味だなって。はい、そう、その通りですね。サラはボストね、サラはボストチマルガシオブログイフというのは、ね、走りますかって明日の話聞いていますね。ボストはチーム、はい、そうですよって、はい。グイーンギジュボトチベン、グイーンギジュボトチベン、ギジュボトチベンという言葉は結構使えるので、と思ってますけど、たくさんのところに使えると思いますね。チームグイーンギジュボトチベンで사라 말가시 우글로 구이 히르쿠이 베하走る必要ないという言葉なんですけど、走らなくてもいいかもしれませんという日本語の表現ですね。走る必要はないですよだとちょっとドストレートすぎ。そうだけどモンゴル人はちょっとストレートの会話になりますよ。だからモンゴル人と日本人の考え方の差がここでちょっと出てると思いますけど、言葉にはね、いいかもしれませんというのはグイフベースジヤハオゲチョって、モンゴル人にとってすっごいムカつく言葉になりますよね。どういうことですかってなるんですね。逆にマラシュと本当に気持ちを考えてその気持ちになってからこそこういう答えしてくれてるなという意味になるから、ドストレートにね、マラシュとグイヒルクイベハという言葉ですね。で、ボロオルンキスね、雨降ると言ってますよ。ね。で、ティモテグイルギフテダサヒテグイルね。で、それでは家で運動をしましょうという会話ですね。で、これだからかもしれませんという表現はモンゴルでヒルクイベハっていうのが正解だなっていう言葉をここでね覚えるといいと思います。けど日本人逆にね、日本語を勉強しているモンゴル人は
必要がありませんって言っちゃいけないんですよね。かもしれませんとかね。それやらなくてもいいかもしれませんという表現が日本人にとってすごく通じると思いますので、考え方のもしくはだけど、走らなくてもいいですよ。でもいいかもね。走らなくてもいいですよ。そっちの方も合ってると思います。で、走らなくてもいいですよという言葉はモンゴル語でそのままね。ヘルククリ。グイグイベスンツヘルベル。全部。これインド、もっとなんかちょっと変ですよね。必要がありませんという人は、なんかそういうなんか無駄なことになるかもしれないよという人含めて生きてるかなと思いますね。はい。そんな感じで、一度一緒にシャトルしてみますかね。はい。ボストマラガシボストチマラガシウクログイホ。ボストチマラガシウクログイホ。Team Greenwich Potagen. Team Greenwich Potagen. Marashu so Gui Hirkui Baha. Marashu so Gui Hirkui Baha. Boro Orun Kisan. Boro Orun Kisan. Team Tigwit Giste Dasaki. Team Tigwit Giste Dasaki. そういうことですね。ここでは、と思ってます。ギチポテチバンということですね。で、ヒルクイバハ。イテヒルクイバハ。ヒルクイバハ食べる必要ないよ。食べなくてもいいですよ。ということですね。オンシュヒルクイバハ。オンシュヒルクイバハ。読まなくていい。そのことですね。こういう感じで、ヒルクイバハという言葉を使いますね。で、ダスカルヒ、決してダスカルヒ、このダスカルという言葉を前に1回なんか勉強したことあるんですね。運動ということですね。ボスとこの会話から見ると結構運動が好きみたいですね。なんか暇な時間があったら家で、ね、何か運動したいという言えますね。はい、そんな感じで、一緒に言うとアッパーボストになって、ママサラになって対応してみますかね。ボストチーマルがフィクソグイホ。グインゲイポテト。マルがフィクソグイヒルクイバハ。ボロオンギジュイ。ヒム。ヘグエゲテダスカキ。ザティゲレ。そうしてねってですね。こんな会話です。なんか日常の中で。ついでに今の流れだと、ちょっとこういう言葉を表現したいなと思ったら。はい。俺だけ？俺だけやるのって言う。ビエガンツァラよ。ガンツァラ。私一人でビエガンツァラよ。チガンツァラ出すきげれ。ティーンって言うんですね。ホイオタ、ダスカヒ。一緒に。誰と一緒に。ホイオタ、ハムとダスヒ。ホイオタ、ハム、ダスカヒ。ザティギアティ。こんな感じで会話になりますね。ガンツァラね。ガンツァラ、やったな。一人でというね、ガンツァラちょっと特別な言葉ですけど、二人で三人になると、ホイオタ、ボロオタになるんですね。はい。じゃあ、今回は新しい言葉ちょっと見ますかね。新しい言葉で、マルガシュキソ、グイヒ、ギチポトチベン、グイヒルクイベル、ボロオラフ。これはササルフォーですね。ササル、雪降るですね。ダスカルヒ。そういう言葉でしたね。じゃあ最初から一回やっぱ一人でやってみますか。はい。부터 지 말가 쇼그 구이후 팀 그린게이지 버터치게 말가 쇼그 구이 헤렉구이 바하 보러 어른 게슨 힘우 대구에 제때 나스카키 すごいですね。なんか発音がすごく良くなってきてる。よかったです。はい。言葉はね、そんなに難しいじゃないと思うんですけどね。ゲチポテチペン、ヒルケバハという言葉、ちょっと生活の中にね、入れて
使えるようになるとすごい身につくと思います。はい、今日はこんな感じですね。なんか質問とか大丈夫ですか？はい、そうですね、YouTube でご覧の方もなんか気になること、わかんないこと、この表現だ、ここではこう言ってるけど、じゃあこの表現はみたいな。どうしますか？どう言えますか？とかね。はい。いろいろ書いてみたんですけど、ちょっと間違えてるかもしれない。直してくださいとかあったら、いつでもどうぞ。はい。はい。ということで今日もお勉強できます。ありがとうございました。ありがとうございます。また来週。バイバイ。